街？え BGM かっこいい。あれ？さっきまで鳥人間の村にいたのに。ああ、太陽か。これは救世主、避難所へようこそ。ここでなすべきことは分かっているか？塔の中に行けばいいんでしょ？あ、塔が見えてきたよ。きっともうすぐだね。入り口はどこ？地表にある。地表？下を見ろ、小さきものよ。ミーたちすごく高いところにいるんだね。きっとたくさん階段を降りなきゃいけない。それかエレベーターを見つけなきゃ。その通り。だが、塔は聖なる場所だ。入り口を見つけるのは簡単だが、それだけでは足りない。地表に到達したら図書館で手がかりを探すといいだろう。図書館ね。了解。ありがとう。さあ行け、幸運を祈る。あ、すまないが、この区域は立ち入り禁止だ。聖なる粒を持つ者だけが庭に入ることを許される。聖なる。これ？違う。あ、トウモロコシ。これ持ってるよ。渓谷の植物のお姉さんが残していったんだ。考えてる。それは間違いなく奥粒だ。それなら彼女を再生するのはお前の義務だ。あ、再生するの？やるべきことは分かってるな。種を庭に持っていけ。中央にある鉢に種を植えるのだ。ここを通って庭に行くことを許可する。ありがとう。真ん中の鉢。これだ。ここに種を入れるね。この鉢、土が入ってないよ。種って本当にこれで育つのかな？水をあげよう。種に水はかけられない。あ、土を持ってくるのか。土。はい。図書館ね。頼むよー。頼むから動いてくれ。今のなんだろう？誰？あ、いた。そして四角いやついるね。この人かな？あ、いたいた。おじさん？頼むよ。頼むやー。こんなことやってる場合じゃないんだ。君か。しまった。まさか出くわすとは。恥ずかしい。何か、手伝おうか。お願い。地表への行き方を知りたいんだ。そうだよな。そういうんじゃないかと思ってたよ。今のところこのエレベーターが地表へ行ける唯一の方法さ。でも、まあ見てればわかるよ。ただのエレベーターに見えるよ。それはまあその通りだけど。ボタンパネルを見てごらん。ボタンがない？だろ？それが問題なんだ。普段ならここに大きなボタンがあるはずなんだがな。グラウンドって書かれた。G 階ね。あれだ、そういう名前なのは地上まで連れて行ってくれるからな。でも今はそれがむしり取られているのかよくわからない。探し回ったけど無駄だった。爆発したのかも。新しいのを作らないとダメかな。どうやって？きっとなんとかなるよ。
ボタンを作る？とりあえず最初の計画通りに進めるさ。またドアを蹴るか。いてて、あ足、怪我しちゃうと思うんだけど。ちょっと待ってて。かなりのタイムロスだ。多分すでに2分無駄にした。最悪だ。この人はなんか早く下に降りたいのかな？四角いやつがいっぱいいる。うわ、すごい。あれか、四角いやつがこの通路を壊してるのか。あ、誰かいる。やあ、こんばんは。どうして誰もいないの？普通はカフェって人がいっぱいいるよ。まあね、でも今日はすごく暇でさ。地上と行き来するエレベーターが壊れてるから。そうらしいね。最近街のインフラの被害が拡大してるのさ。連絡通路や階段があちこちで壊れ出してて、まあ四角いやつのせいだね。もう頼りになる移動手段はあのエレベーターしかない。まあそれすらも今となっては。そういえばさっきここに来た背の高い男性も同じこと言ってたよ。地上行きエレベーターのボタンを見かけなかったかって。彼イライラしてるようだったから元気づけてあげたくってさ。地上は見てないけど極上のコーヒーならあるよって言ってあげたのさ。そうだね、一回コーヒーを飲んで落ち着こうよってね。それがさ、全く受けなかった。もうなんか本当切羽詰まってるっぽかったもんね。2分タイムロスしてるっていうぐらいだから。彼のことをよく見かけるんだけど、まともな食事をとる時間すらなさそうなんだ。いつもここに駆け込んできては、ポットに入ってるコーヒーを丸ごと飲んで、そのまま急いで出て行っちゃうのさ。彼はなんというか仕事に対して極端すぎるんだよ。重要な仕事ではあるけどさ、あんなにストレスを抱えなきゃいけないほどのものじゃないと思う。何をしている人なの？メンテナンス業者だったはず。伝統に関係する仕事らしいけど、詳しくは知らないや。後で聞いてみたらどうだい？ありがとう。あれ、まだいたんだ。ごめんなさい。何か欲しいものはあるかい？何でも作ってあげるよ。優しい。なんか食べてこうよ。飲んでこうよ、コーヒー。これは空のコーヒー缶。金属缶。アルミ製コーヒーブラウンドと書かれている。これはでもボタンにならないかな。ミルクと砂糖、みーはどっちも好き。でもコーヒーに入ってるやつは嫌い。ね、コーヒー飲めないよね。ちょっともう一回上側から探索してみましょうか。土とエレベーターのボタンが欲しい。人間じゃない人がいる。夜が更けてきたわね。12時9分ぐらいですか、今。君のような子供がこんな時間に起きてるのは健康的ではないわ。そうなの？知らなかった。あなたのせいじゃない。太陽が消えた今、夜は終わりを告げようとしない。じゃあどうしてわかるの？時間のこと？私にしかできない方法。不思議だなぁ。喋ってるなぁ、時計が。
服が可愛いよね。赤いリボンをしてフリルのついた襟に、なんだ、ポンチョみたいな服着てんのかな。あ、なんかキラーンってしてる。テープ台だ。テーブルに固定されてる。セロハンテープか何かかな。盗難防止のためにボルト締めしている。自由に使ってくれて構わない。ホッチキスだ。テーブルに固定されてる。なんか使うのかな。私は電力室の整備士です。問題が発生しましたか？実は地表に行くエレベーターが壊れてるみたい。ボタンが一つなくなってて、それで点検してくれないかな。この部屋から出るようにプログラムされてません。残念。気にしないで。コンピューターか何かかな。あ、こっち行ける。また。あ、これはもしや。出た。もうじき、これが必要になる。このフィルムを極雨にさらしたまえ。また、フィルムを戻せば答えが明らかになる。コンピューターから変な透明のシートが出てきた。変なフィルム。数字でいっぱいの透明なシート。あ、なるほどね。未だにわからないか。だろうな。ヒントが欲しいか。はい。まだ到達してないけど。我々の世界と君の世界を結びつける4つの壁の向こうに極雨がある。君の視界の端、何もかもが見えなくなる場所だ。君なら私の知っている意味がわかるはずだ。フィルムを極雨に通し、また戻す。まだそこまで行ってないや。この先かな？あれ？自動的に、わーって言ってる。実は大きな町に来るのは初めてなんだ。いや、こんだけ大きな町があるなんて、びっくりだよね。すごい明かり、すっごい人の数。この世界にいる人のほとんどがここに住んでるのかな。ミーの村とは全然違うね。あの村はとても小さくて、大きな平原に囲まれてるんだ。この前ミーの夢の中でちらっと見えたでしょ？村で一番高い建物でも、たったの2階建て。あ、そうなんだ。なんか教会みたいなのは見えたけど、あれが一番高い建造物なのかな？メイはどうなの？どんなところに住んでるの？町、村、この他、町かな？町？こんな感じの？わあ、町に住むなんて想像できないな。きっと楽しいだろうね。あと、ちょっと怖そう。そうだね。でも景色はいいよね。いやー、町も村も景色はいいよね。良さが違うと思うけど。これ何もないのかな？あ、戻ってきた。ニコちゃんと会話するためだけの回廊ですかね。
のおじさんまだいるかなあ、まだいるわ。あ、かなりのタイムロスだ。多分すでに15分無駄にした。最悪だ。早くボタンを見つけてこないとダメか。こっち。ここはなになんだここは。え、開かない。わ開く。風景が、抽象画。あ、こんばんは。あなた、侵入者か。もしそうだとすれば、私、モデル 8XM ホームセキュリティロボット TM シリアル番号ラララララララはあなたを通報しなくてはならない。あ、ごめんなさい。ドアに鍵がかかってなかったから入っただけなんだ。出て行った方がいいかな。不審な行動をスキャン中。検出された不審な行動0。ミーが何も悪いことをしなければいいってことだよね。私、まだあなたを監視している。警報レベルは低に設定された。心配しないで、迷惑かけないから。ちょっとボタンをください。ちょっとパソコン見てもいい？あ、電源が切れて。なんもない。この光ってるところが入れるのかな？家族写真がいっぱいかけられた壁。あ、こんにちは。喋らない。わかった。何これ？ペンギン？大きなペンギンのぬいぐるみだ。こんばんは、ペンギンさん。Hello. びっくりした。なんでそういう声なの？違うでしょ。もうちょっと可愛い声でさ、Hello って言ってよ。1と0がたくさんある絵。カード遊びをしている4体のロボットの絵。あ、誰かいる。どうも、ゲームで遊ぶか？あ、いいよ。遊ぶの？どのゲームを選ぶか？遊ぶか？じゃんけんって知ってる？希望する難易度は？希望するターンの長さは？タイマーをセットしろ。なんでもない。設定が多い。こんばんは。私の両親はね、いつも家にいないの。でも気にしてないわ。慣れっこだもの。それに CWT 第2世代ユニット 4E が相手をしてくれるから。たまに変な話し方をするけど、別にいいの。だんだん学習してきているし。頑張ればいつかこの子を制御化できるかもしれない。この言葉はよく耳にするけど。制御化のこと？ミーはその意味をまだ誰からも教わってない。ロボット関連の単語よ。どうやって説明したらいいのかわからないけれど。そっか。大きな本がたくさん積まれている。そのうち一つはロボットの取扱説明書だ。電源が切れてる。広いね。ここのマンションだよね、きっと。あれ、羊がいる。小さなピンクのリボンをつけた羊の写真。渓谷の風景画だ。この植物、何かに噛まれたみたい。犯人が上で
ょこひょこ歩いてますね。あ、鳥人間さんだ。渓谷から引っ越してきたばかりでな。この町はあそことは全然違う。渓谷には行ったことあるだろ？うん。あそこは緑で溢れてる。ああ、早く帰りたい。ご近所さんから元気を出せと植物をいただいたのだが、食べられちゃった。ベッツィには口輪をつけないとダメだな。ベッツィ、食べ尽くされちゃった。でもね、草があったらもぐもぐしたくなるのが動物だよね。あれ、ルンバだ。これは何だろう。ちっちゃな車みたい。乗るべきだ。乗りたい衝動を抑えるんだ。もともとそんなつもりなかったよ、メイ。いや、乗ったら絶対壊れると思うんだよね。うわ、いっぱいある。あ、頭が。植木鉢の人がいる。こんばんは。植物がたくさんあるね。あるともすべて自分で育てたのだ。ああ。何でも聞いてくれ。そうだ。お庭屋さんなんだよね。土を持ってたりしないかな。うん、そうだね、そうだね。植物を育てるための。あるとも必要なのか？うん。植物のお姉さんが残していった種を植えなきゃいけなくて。でも庭にある鉢には土が入ってなかったんだ。なるほど。君の言っている人物のことは私も知っていると思う。ほら、袋ごと持っていくといい。ありがとう。やった。土。植物用の土が入った袋。この世界の植物の多くは渓谷に生息している。そこには浸水問題があるが、それでも他の地域よりは良好な状態なのだ。不毛の地は、まあ、不毛の地だな。そして避難所の町は植物を育てるどころの話ではない。歩ける地面を確保するのでやっとだ。今以上の規模ではな。そっか。この種の幸運を祈っているぞ。ありがとう。蛍光樹。そう、渓谷で見たのと同じやつ。いつも不思議だったんだけど、葉はどこにあるの？まさか枯れてるわけじゃないよね。ポッチも枯れてはおらん。この木は基質組織で構成されているが、細胞学的には草に近いのだよ。あ、そうなんだ。つまり枝が葉っぱってこと？こんなところだ。この木の非常に興味深い点は、生成できる蛍光樹液の量なのだ。蛍光って光るものだよね。蛍光体は光エネルギーを貯蓄し、時間の経過とともにゆっくりと放出する。この世界の蛍光体の多くは太陽がなくなる以前からのエネルギーをまだ残しているのだ。だがそれを補充するための太陽がなくなった今は、他の話題に移ろう。あ、黒いクローバーだって。おそらくそれが渓谷の外で生存できるほどの耐寒性を先天的に備えた唯一の植物である。へえ。個人的にどう思うか？見てて本当につまらん。だがこれをこよなく愛している客が一人おるのだ。ここで育てている黒いクローバーはすべてこの客のためのようなものだ。そういえば彼を長いこと見ておらんな。いつになったら受け取りに来るのだろうか。この人ってさ、これってシルバーさんからもらったものなんですが、シルバーさんは友達からもらったんだっけ？ものらしいから、多分それが彼なのかな。違うかな。繋がってたらいいね。会えるかな。小麦があったの？美しく見えるだろう？確かに。
みーは村の小麦畑、前まで住んでたとこなんだけど、その真ん中に立つのが好き。何キロも広がってるんだよ。おお、それは見てみたかったな。この世界では小麦は通常だと小さな区画でしか栽培されておらんのだ。あるいは植木鉢か。そうなんだ。竹じゃないんだ。この木には葉っぱがついてる。そうとも最近じゃ本物の軍用にはめったにお目にかかれん。そのような木は野生ではもうほとんど見られんだろう。そうなの。仮に見かけたとしてもその大多数は私のようなものが豪州に浸るために人工的に育てたものだ。そうなの。サボテン、サボテン、サボテン。じゃあ土のところに戻りながら見てないところを見ていこう。あ、ここは図書館は、今度はテレビ頭の人が。いやあ、こんばんは。お前、救世主か。うん。いいスカーフしてるな。いや、そちらこそいいマフラーしてますね。ありがとう。ママが作ってくれたんだ。綺麗な刺繍だと伝えておいてくれ。わかった。またママに会えたらね。図書館じゃない。なんだこれは。冷蔵庫に磁石がついてる。役に立つかも。勝手に持っていっても誰も気にしないよね。磁石。カラフルな磁石の詰め合わせ。いいのかな。あれ、トイレ。石鹸が出てくる気か。怖いよ。あ、ハサミだ。なんでこんな髪の毛だらけのとこに。怖い。もう誰も使ってなさそうだし。うん、持ってこう。やだ、トイレ。これでボタンが作れるのか？ドアの内側から鍵がかかってる。ここかな？あー、ここだ。オッケーオッケーオッケー。小さな種さん、これで育てばいいけど。種は土の中に埋まってるよ。でもちょっと土が乾燥してるみたい。ここで水を使えるかな。ナイスアイディア。水があれば種も早く育つね。これで土はいい感じに湿ったけど、乾燥しちゃったらどうしよう。この入れ物にはもう水があんまりない。念のためにこの入れ物は取っておくね。OK。あ、ベッドだ。かなりのタイムロスだ。多分すでに35分無駄にした。これリアルタイムなのかな。あの人が磁石がどうのって言ってたけど、磁石をパネルにはめ込む方法が思いつかない。磁石がアルミにくっつかない。あ、これでボタンが作れるかも。パンを切り抜いて長方形に折りたたんで、工作みたいだね。こんなに単純なわけないよね。どうやってエレベーターに接続したらいいんだろう。とりあえずやってみよう。あ、磁石を中に折り込んだらどうかな。あ、くっついたかな。お、磁気を帯びたボタン。
よし、うまくいくといいね。ボタンはぴったり収まったよ。すごい。え？電源の入る音が聞こえる。ボタンがバラバラになった。まあ、よく頑張ったよ。そんな。仕方ない。そう。むしり取られたのなら、どうして中にちぎれた線とかが残ってないんだろう。まあ、俺は技術者じゃないが。あれ？何らかの磁気技術によって動いてるということくらいはわかる。ああ。よくやった。その意志が大事。テープでくっつけることができるかも。最初からこうすればよかった。え？テープが貼られたボタン。うまくいくといいな。動いたー。うわ。騙されたね。エレベーターを再起動中。続行するにはセキュリティコードの入力が必要。え？こんなことは初めてだ。四角形のこと？え？見たでしょ？ドアのとこに出てきて、それで。いや、あの四角形はいつものことだよ。俺が言ってるのはセキュリティコードのことさ。でも考えてみれば、エレベーターがこんな風に壊れたのは初めてだしな。コードを探しに行った方がいいかもね。え？ずっと無意味な時間を過ごしているから嫌になってきた。なんとかなる？適当にコードを入力するように。そうだよね。なんか余計なことするなって。正解するまで適当な数字を試してみてもいいかも。わかった。何もしないよりはマシだろうし。さて、0000アクセス失敗。時間かかりそうだね。アクセス失敗。本気で続けるつもりですか？彼を止めてください。セキュリティコード。エレベーターのコードについて何か知ってる？エレベーターのコード。コマンドが認識できません。まあ、しょうがない。数字でいっぱいの透明なシート。変なフィルムと、なんか違うアイテム。無理か。使えないんだ。面白い。鬼ごっこ、殺戮ロボバージョン。怖い。わかんないよ。私の忍耐力を試しているんだろう。本当に答えが知りたいのか。はい。フィルムを見ると我々の世界を映し出す。窓を埋め尽くすようにそれが表示される。そうだね。私が説明した動作はドラッグと呼ばれているはずだ。お昼寝しよう。おやすみ。強制終了です。おやすみなさい。